たった3秒でわかるあなたの隠れた本音診断。直感で惹かれる動物を選んでください。猫、ウサギ、コアラ。猫を選んだあなたは本音は自由でいたい。好きなことを追い求めることで心から満たされます。ウサギを選んだあなたは本音は癒しを求めたい。安心できる人間関係を大切にしています。コアラを選んだあなたは本音はゆっくり休みたい。無理せず自分らしく生きることが幸せにつながります。また次の心理テストもお楽しみに。チャンネル登録してね。